今日、豊川市役所を訪れたのは歌手の山川豊さんが扮する豊川豊さんで今年6月に豊川市が市政施行80周年を迎えるのに合わせて作られた記念ソングが公開されました豊川さんの髪は豊川市が出荷量日本一を誇るバラの花がイメージされるなど衣装には市の名物が散りばめられています豊川さんは機会があれば何度も豊川市を訪れたいと話していました